のお菓子があります。グレープ味のガム、オレンジ味のガム、リンゴ味のガムです。これを袋に入れてよく混ぜます。僕後ろ向いてますから、じゃあお客様どれか一つ好きな味を取り上げて僕の手の上に乗せてくださいっていうふうにお願いします。マジシャンは後ろを向いてます。これね、僕もね、好きなんですよ。とっても美味しいですよね。こっち向いていいですかって言います。そちらを向きます。そして、これね、とっても美味しいです。オレンジ味だと思いますよ、と言って、当てることができるんです。解説します。なぜ当てることができるのか。ちょっと見た感じ一緒ですよね。まあ見れば全部違うのは分かりますけども、これを手の感覚で当てるってまず無理だと思うんですけども、実は仕掛けがしてあります。どこに仕掛けがしてあるかっていうと、このプレゼントのシールなんです。ここは普通にシールが貼ってあります。グレープの方はシールの半分が右側が剥がれるようになってます。後ろにセロテープみたいなものがで、ここ粘着が半分ないんです。リンゴの方は逆です。こちらですね、外側が粘着がなくなってます。これは普通のシールの裏にセロハンみたいなものを貼ればすぐに作ることができます。だいたいこのようなダイソーですとか、そう100均で売っているこういうファンシーな感じのプレゼント用の袋を使います。結構いっぱいシールが入ってますので、このシールの半分に透明なセロハンを貼って粘着をなくしたものを使います。オレンジは完全に粘着されています。グレープはこちら半分が粘着されていません。でもこれこういうような形状になってますから、粘着されてないことがまず見ただけでは分かりません。リンゴもこれ粘着されてるの見えますけど、実はこの左の半分ですね、グレープと反対側の半分が実は粘着されていないんです。これで後ろ手でどれをお客さんが選んだかというのを当てることができるんです。キッズショーとかそういうクリスマスパーティーとかでも絶対に受けますので、よかったらやってみてください。では。